が広がります。木津川、宇治川、桂川の3つの川が合流して大阪へ流れていくダイナミックな眺望をお楽しみください。北方石清水八幡宮のお参りはいかがでしたか。厄除けの神社としては国内屈指の八幡の八幡さん、勝負事や商売がうまくいく御利益も厚く、全国から参拝者が絶えません。七五三参りの皆様にもますますのご健勝をお祈り申し上げます。ご乗車ありがとうございました。ケーブル八幡宮寺に到着いたします。進行方向向かって右側、若い扉が開きます。ご注意ください。なお降りの際お忘れ物ないようにお気をつけください。